はようございます。鶴岡市議会議員の草島慎一です。今日は9月28日まであった議会の報告をさせていただいております。特に、最終日、これまで1年8ヶ月にわたって行われてきた百条委員会の、結論を発表するということが行われました。で、結論についても、結論というか、中間報告ですけど、100万円授受の問題の、いわば結論ですね。それが、本会議でも発表されました。で、私はこんなもん認めてないぞと叫んだんですけど、それが、報道でも取り上げられたりしています。そのものはもう基本的に認めていませんからね、ということです。全て多数決で決まりました。6対5です。6対5で多数派と少数派だっても1人しか違わないんですけど、6対5で全てが決められて、特に結論は6の方々の意見のみが採用されています。で、特に問題なのは事実の認定ってやつです。事実の認定、事実っていうのは1つしかありませんよね。 A という人が今日歯磨きをしたっていう事実は、A という人が歯磨きをしたっていう事実は一つしかありません。その認定の時に多数決で決められちゃって、 A という人が歯磨きをしたんだけど、本当は A の人がご飯を食べたに変えられちゃってです。事実というのはみんなが認める犬だったら犬というものですけど、多数決で猫になっちゃったってことなんです。で、私はこの事実の認定を多数決でやるってこと自体に、何回だったかな、もう 3回、この案件だけで3回不信任案を出してます。だっておかしいから。事実の認定を多数決で決めたら事実がねじ曲がっちゃいますよっていう、そういうことも言いました。言いましたというか、それを主張して不信任案を出しました。で、今回の百条委員会、毎回弁護士さんが、法的助言者としてついてくれてるんですけども、その法的助言者も手紙にこう書いてあるんだから、手紙にその主張との会話が書いてあるんだから、それが事実だということは自然だっていうことをきちっと言ってんですよね。で、それを委員長にこう言ってますけどどうですかって問い、もう何回も問いかけても無視するでしょ。法的助言者せっかくそういうアドバイスくれてんのに無視するでしょ。無視しちゃったんですよ。そして結局多数決で手紙にその人がこう言ったって書いてあるのに、こう言われたのでって書いてあるのに、そうじゃない方を採用して事実がねじ曲がっちゃってるってこと。そういう案件が今回の百条委員会のこの100万円授受の問題だけで2つもあります。具体的にお話しすると、今回のこの主張の100万円授受の問題で、初めの報道の中で記載しない方法があると言われたっていう報道があったと思います。まるでなんかこう、犯罪を強要されてるような、寄付金もらっても記載しない方法があると、そういう報道がされました。で、これはなんかもう、こんなことを言ったのかっていう感じで捉えられたかもしれません。 でも今回調査の中で、すいません、救急車通ります皆さんストップ、救急車通ります、はい、救急車通ります。はい、ご協力ありがとうございました。何話してたんでしたっけ。そう、手紙ってどんな手紙かっていうと、その100万円を渡した方が
市長の後援会長に出した手紙の中に書いてあるんですよ。どう書いてあるかっていうと、市長からは後援会に入れるものなのか、それとも個人への寄付なのか問われたので、私は自分の名前も出したくなかったので、何でも使ってくれていいよと言いましたって書いてあるんですよ。その本人が書いた手紙、そう書いてあるんですよ。これは物証じゃないですか。物証として、これによって事実はこうなんだなっていうふうに採用するのが当たり前だと思うんですが、皆さんいかがですか。それを違う、だから初めに報道された、なんだその記載しない方法があるの方が正しいって言って、自公の6人がそれ正しいって言って、多数決で委員長がそっちが正しいに決めちゃったんですよ。これまず本当おかしな一点だし、このことというのは、このまあ100万円授受問題の一番の真相のところに触れてるんです。私は今回すごくよく分かったのは、真相は初めこの100万円を渡した方が何でも使ってくれていいよっていうふうに渡してるんです。で、初めて選挙出る人に何にでも使っていいよって言われて渡したら、私人としての寄付、私人への寄付ということは一部認められているということも分かったんです。政治資金規正法の外に置くことができるという、そういう見解があることも今回調査で発見しました。で、その100万円の寄付者は証人尋問の時点になってコロッと表現し、あ、いや、それは選挙資金なの当たり前じゃないですかみたいな話に変わってるんですよ。この変容そのものが今回の核心だと思います。はじめは何でも使ってくれていいよって渡した100万円が、途中で選挙資金なの当たり前じゃないですかに変わってるでしょ。まあ、これがまさに100万円授受の問題の核心部分だと私は捉えています。で、まあ、それを捉えて、声明も発表しております。これは私のホームページ、ブログにがっちり書いてありますので、ぜひご覧ください。なので報道機関でいろいろ報道されてますけど、真実を報道してるとは思いません。あの、私たちは少数派ですけど、きちっと真実を皆さんと分かち合いたいというふうに思っています。そうしないと物事もなんかひん曲がって皆さんに伝わって、誤解がどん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 生じていってしまうからです。昨日市政施行記念日でした。10月1日っていうのはいつもそういう日なんですけど、まあ、その中ではこの百条問題については出てきませんでしたが、市政としては大変大きな問題です。で、1年8ヶ月も皆さんの税を投入し、弁護士費用は100万円かかってるし、あとはこれまで1年8ヶ月何10時間じゃなくてもう何百時間超えてると思うんですけれど、その間の議会を開くたびに費用が発生するし、事務局員は一生懸命それにコミットし、そして議事録を整理し、議事録を書き起こしみたいなところまで含めると、膨大な皆さんの税金が注がれてる問題になっちゃってるんですけど、ありがとうございます。それが結論、あの結論で台無しになっちゃったんですよ。一生懸命議論してきたのに、多数派の意見だけで結論まとめるから、1年8ヶ月が台無しになっちゃったんですよ。その中には先ほどお伝えした事実の認定を
多数決で決めるってこの完全に愚行ですよね。愚行っていうかもう非常識です。これも含まれています。これはもう全国版で叩いてほしい問題です。まあ初めからストーリーができてんだと思いますけど、そのストーリー通りに私たちの少数派の意見を排除してストーリー通りに結論しちゃったんですね。だとしたらこの1年8ヶ月何だったんでしょうかってことになるじゃないですか。何のために物証を見つけ、何のために尋問やり、真実かなっていう証言を取り、でも真実の証言を取って物証という非常に強い根拠の裏付けも持って、私は言いたいの、私が言えると思ってるのは100万円の寄付者が豹変しているっていうことです。いわば市長をはめちゃってるってことなんです。まあ、誰にそそのかされたのか分かりませんけど、結果としてそういうことなんだなっていうことがよく分かりました。まあ百条の問題ばっかり言ってるとなんかすごく暗くなってくるので、まあ今回この9月議会でいろいろ提言したことについてもお伝えをしたいと思います。今回もう私の一般質問の第一、もう筆頭は湯の浜海水浴場のトイレを改築しましょうってことです。もう今年はですね、私も珍しく6回ぐらい湯の浜海水浴場行きました。でピークの8月5日行ってもなんか600台の駐車場に300台ぐらいしか止まってないって。まあ今年はもう暑い日が続きまくって、暑すぎて身動きできないっていうことだったのかもしれませんが、でも暑いから海行こうぜっていうのはねっていうところまでなんかこうということもあったんですが、なんかやっぱり聞いてみるとトイレとかシャワーとか使いにくくってって話を結構聞くんですよ。聞いていたんです、昔から、ちょっと前から。で、私たち実は県議会自体も湯の浜海水浴場なんとかならない、湯の浜海水浴場のトイレなんとかしようよっていうのは県にも呼びかけたって今はいたんですが、まあ、残念ながら市からちゃんと声を上げてもらわないとできないわけで、で今回改めてその駐車場にで一生懸命やってる皆さんとか、あとはそこで海水浴場来る方々にもちょっとヒアリングさせていただいて、やっぱダメだと、 今時なんだ、和製じゃなくて和型じゃなくて、なんだ、なんていうんですかね、あの和式のトイレしかないなんて、公衆トイレとして失格じゃないですか。それが仙台からも来るし山形からも来るし、もう一応ですねこの県内一番随一と言われている湯の浜海水浴場のトイレがそのありさまじゃダメじゃないですかっていうことで、今回その提言をしました。いや改築しろと、改築しましょうよと。でこの間ですね、瀬波という、まあ、新潟の三北町じゃなくて村上市になったのか、村上市にある瀬波温泉の海水浴場も行ってきた方がいいよって言われて行ってきました。まあ、瀬波の海水浴場は、まあ、湯の浜の海水浴場、まあガッと含めて1キロぐらいあると思うんですけど、その1キロ区間に3箇所ちゃんとトイレがあって、綺麗な洋式の、当たり前ですが洋式のトイレがあって、そしてそこにシャワーと更衣室がちゃんと併設されてるんですね。でおまけにキャンプやり放題で、なんか8月14日ぐらいに行った時はもう、満杯でものすごい賑わってました。でまあ市直営で1500万円ぐらいかけてるって言ったかな、そのぐらい、まあ、お金もかけて非常にこうなんかすごくウェルカムって感じを感じました。まあ、それと比べてどうなのかっていうと、まあ、毎日花火も飛ばしてるし観光協会は頑張ってるんですけど、肝心要のアメニティっていうか、そのトイレだとかシャワーとかそういうものが湯の浜海水浴場全然ダメなん、ダメってはっきり言うとダメなんで、
来る人たちにあんまりこうね不便だなっていう感じしか与えてないんですよ。まああるだけありがたいんですけど、それは避難所とかの話で言えばありがたいんですけど、今や災害時の避難所だって和式だけなんてないですよ。洋式ちゃんと作りますからね。だから避難所並みのトイレのままでいいのかと、随一の湯の浜海水浴場がということで、提言を質問し提言をしました。まあ一応洋式にするみたいな話はちょっと出てきましたが、いや私が求めてるのは日本一のトイレですよ。日本一海水浴場として一番、これはもう最高に一番いいって言われてるトイレです。更衣室があって、なんだ今介護ベッド付きのトイレとか、ユニバーサルで行ったらユニバーサルデザインのそのトイレで、で更衣室があってシャワーがあってってやつです。まあ、これを提言をして、いやだから早く早急に県も合わせて、県民の海って言ってる県もいるんだから、その県も合わせて協議を始めてくださいっていうご提言をしました。それが1点と、あとはそうですね、まあ、風力発電の問題もちょっと今回改めて、風車騒音と健康被害の問題、これは実は私もちょっと関わりながら、5月16日の日に、参議院議員の川田隆平さんという方がいらっしゃるんですが、その川田議員に、参議院の厚生労働委員会で質問していただきました。その中にはユーザーのように風車立てると250人の不眠症が起きますよというシミュレーションの結果も伝えています。でも厚労大臣それに答えてくれたんです。加藤厚労大臣が答えてくれてるんですけれども、まあ今年その睡眠の、関係の、まさに睡眠と健康被害の関係のその指針を見直すってことなんで、そういうものも踏まえてどうのこうのっていう回答まで来ました。まあ、ただ今県もそのユーザーはそのまま推進促進区域っていうことになっていて、あんなもう東京タワーみたいな高さの風車を陸から2キロとかっていう、もう超至近距離に建てるみたいな、おはようございます、いらっしゃい、おはようございます、おはようございます、おはようございます、いらっしゃい、いらっしゃい、そういうですねことをまだどんどん続けようとしていますが、私はバッチリパブコメも出しましたし、まあそういうパブコメっても本当それもアリバイで終わるかもしれないんですが、ともかくそれをなんとかしたいということと、あとは今ヤビキカモって、ヤビキは 4.2 メガだしカモは6メガっていう、もう超これも巨大、陸上ではこれまで経験のない巨大な風車なんですね。で、北海道大学に田草先生という非常に優秀なこの風車の、騒音と健康被害について取り組んでいらっしゃる先生がシミュレーションソフトを作ってて、それにインプットすると4メガの矢引きで、カモは6メガ、それインプットするとやっぱ風車騒音で不眠症になるリスク40人とか、矢引きに立てると八森山の今の風車ともこう累積になっちゃって70人だったかな、そのぐらい出ると不眠症も出ますよっていうことになってます。で4メガだったら2キロ最低でも離さないとダメだと、で6メガだったら 2.5 キロは最低でも離さなきゃいけないということを、その田草先生がおっしゃっていらっしゃったので、まあ、そういう指針を市独自でちゃんと作りましょうよということを提言をいたしました。あとは熊高が今回その八森の風車に当たってしまってバードストライクしてしまって、その問題についても取り上げをしました。おはようございます、いらっしゃい。あとはですね、あとはそう、もう一つは秋田小町 R っていう問題です。秋田小町 R、 はぁ、それは何すかみたいなことになるかもしれませんが、放射線照射したお米、放射線照射して
育種したお米が秋田小町で秋田小町 R っていうのが今秋田で大騒ぎになってます。なんで大騒ぎになってるかっていうと、放射線照射したコシヒカリ寛一って、これちょっとここで説明するのもすごく分かりにくくなっちゃうかもしれませんが、放射線照射したコシヒカリ寛一っていうのと秋田小町を掛け合わせた秋田小町 R っていうのが秋田で育種されて、何年に全面切り替えするっていう話になって、今大変な問題が秋田県で起きてます。でそれを受けて山形ではどうなんですかっていう、そういう質問をしました。で農研機構という、農水省の外郭団体があるんですけど、あ、ありがとうございます、ありがとうございます、外郭団体があるんですけど、その外郭団体のホームページにちゃんとあるんですよ、つや姫の放射線照射米ってのがあるんですよ。つや姫の放射線照射米を開発してますっていうデータがあったんですよ。いや、そういうデータがこう書いてあるけどどうなんですかって今回質問しました。そしたら育種はしていますっていうことは認めて、育種ってどこでやってるかっていうと、あの藤島のお米の開発、お米の育種してるとこです、藤島です。つや姫の放射線照射米も育種されてますって、それは認めてくださいました。ですがこれをどうするかって、秋田みたいにするかどうかはこれからですっていう話なんですけど、今ですね、農水省はこのカドミウム、おはようございます、カドミウムに汚染されないお米として、このコシヒカリ寛一との掛け合わせをする放射線照射米をどんどん普及させようとしてます。だから国の流れに沿っていくと山形県内でも秋田のようなことになるじゃないかと私は思ってます。今度11月の18日にその問題の指摘の急先鋒って言ったらいいか、大変素晴らしい有識者の方もお招きして鶴岡でフォーラムをやろうと思ってるんですけれども、いや本当にね、これ私たち毎日食べてるお米がこんなことになるのかっていうことで、秋田では本当大騒動になってます。今県議会でガンガン議論中なんですけど、で山形ではどうか、まだなんか県議会でも全然なんか私が鶴岡で質問した割には全然騒がれていませんが、報道もしないので騒がれていませんけれども、これも大きな問題だと思います。この3点を一般質問ではやりました。あとは総括質問といって、私たち2人で会派として認められているので総括質問というのがあるんですけども、そこではまずはその有機農業の話、有機農業の普及の話を質問をいたしました。今ですね、国でも有機農業率 25%、 2030年までに 25% にするっていうすごく大きな目標を掲げました。これも掲げてくれたのは本当大正解だと思ってるんですけど、でも今 0. 数パーセントの有機農業を、有機農業の有機農業産品を 25% に引き上げるって相当頑張らないといけないです。で鶴岡は大変こう有機のお米も、庄内共同ファームさんとか東海林さんだとか、もう昔から取り組まれてる方がいらっしゃる大変素晴らしい町なんですけども、特に藤島あたりで頑張ってる方もいらっしゃる、あとは京電で頑張ってる小野寺さんという方もいらっしゃる、でダダちゃん豆で有機で頑張ってる戸樫さんという白山の方もいらっしゃる、まあ、そういうですね素晴らしい、ぶどうで取り組んでる佐久間さんという方も、もうぶどうで取り組むなんてもう本当にすごいんですけど、そういう方もいらっしゃるんですが、政策としては後ろ向きっつまんなんですけど、不政策としてはまだなんかこう手がついてないって感じです。まあ
旧富士島は頑張ってたんですけどね、旧富士島は勇気の認証をつけれる自治体として、綾町と一緒にこう2つしかない、全国で2つしかない勇気認証を、認証できるそういう自治体になってるんですけども、まあそこでまあいろいろ頑張ってはきてるんですが、この勇気のこれからの有機農業のこれからの振興策どうするんですかということで、質問をしました。おはようございます。おはようございます。いらっしゃい。おはようございます。オーガニックビレッジっていうのを鶴岡市も昨年の3月末に掲げています。オーガニックビレッジ、まさに有機の里として頑張りますよという宣言をして、まあいくばく、まあ、この5年間の計画を立てて、国もちょっとだけですけど補助金を与えるという、そのオーガニックビレッジには載っています。で、今全国で有機農業で作ったお米だとか有機産物を使った給食、オーガニック給食を進めていこうというそういう、運動があって、まあ、そういうところにも参加しましょうよということで、いや、あとはその有機農業の給食だったり、やっぱ給食で美味しくて安全なものを子どもたちに提供するっていうことは、これ給食発祥の地として、そして食文化創造都市としていいことなんじゃないですかっていうことで、まあ、市長もそのまま答えてくださったんですけども、まあ、そういう質問をしたり、あとはそうですね、もっとなんかこうネット上も含めてこう鶴岡の、私はこの街の情報をもっと開いていきたいですよ。いろんなことやってるけどほとんど皆さんに伝わってなくて、伝わってないからメニューがない食堂と同じように皆さんが注文できないでいる気がしてならないっていうのは、これもずっとやってきて20年ぐらいの私自身としても課題だと思ってます。なので今ネット上でいろんな声を出せるっていうか、もういろんな声を、議論できる、そういうございます、そういう議論、そういう仕組みがあるのでございます。まあバルセロナで始まったのはデシジムっていうもので、でそれの、まあ、日本バージョンはコードフォー東京かな、コードフォージャパンか、そこが作っていて、今加古川市だとかいろんなところで採用してるんですけど、まあそれはこれも2年ぐらい前からずっと提言をしてるんですが、まあ、鶴岡でも実は野村総研さんが開発したソフトで一部 SDGs の SDGs なんとか団体の皆さんでそういう競技始めてるっていうんで、それもちょっとこう 全体に広げましょうよって話をしました。これからですね、今取り組まなきゃいけない課題として図書館、新しい図書館どうするのかっていうことだとか、さっきちょっとお伝えした給食センター、新しくこれ改築しなきゃいけなくてどうするのかっていう問題だとか、これ皆さんに関わりのあることを本当に皆さんに関わる、あとはもう一つは、あ、そうですね、図書館給食センターでしょ、それはこれから新しく作られるものです。その新しく作られるところにできるだけ皆さんの声を反映させる対話の姿勢と言ってんだから、もっともっといろんな議論を積み重ねて最善の策を作れるようにするには、もっと行政の情報も開かなきゃいけないし分かち合わなきゃいけないし、で皆さんからもっと声を出していただいて、それをやはり合理的なやっぱシステムって言ったらいいか、そういう形の中できちっと抽出していくという、まあまずは意見をどんどん出してもらわないとっていうところだと思うんですね。だからそのデジタルの技術なんかを使って、そういうことをもっともっと取り組んだらっていうような提言もさせていただきました。あとはですね、ございます、400年のことについては、400年、酒井さんの400年のやつは、まあ、講演会とかやったじゃないですか、いろいろお金かけて、
まあ、一番なんかこう殺到してタクトで人数調整したのは徳川家四代お殿様揃い踏みの会だったりしたんですけど、残念ながらなんか誰かがその公開がダメだとか言ってなんか公開されてない、アーカイブが公開されてないんですが、 YouTube で公開されないとしてもアーカイブの利用を、せっかく歴史的なシンポジウムなんですから利用をしていこうよという話、まあ、できれば皆さんにこうお伝えしたいわけですけれど、まあ、そういう活用しましょうよと、これは提言というか要望しましたが、まあ、そんなことだとか、あとはそうです、前先生という方がいらっしゃって、この先生は国の審議会にも関わっているこの省エネ関係の先生なんですけど、この8月の終わりぐらいに全国の小学校の断熱をやっぱ進めなきゃいけないんじゃないか、そういう提言をされてます。でそれを受けてこのスローガーではどうなってんのか、これもエアコンつけただけじゃ冷房になりませんから、断熱材をちゃんとつけるようにみんなでしましょうよって、そういう提言をさせていただきました。まあそんなところでしょうか、今回の9月議会私がやったことっていうのは、まあこのそうですその、脱炭素化って言われてますけど、鶴岡での取り組みを聞きながら、今回は省エネのところに絞って、まあ、再エネは以前その浮体式の洋上風力だったら鶴岡でもできるから、それにターゲットを絞ってコンソーシアムを立ち上げましょうよっていう提言をしてるんですが、今回再エネに絞ってとにかく断熱性能が海外欧米に比べると全然見劣りしてるのが日本の家屋であったり日本の公共建築なんですね。まあ、今一部その市営住宅も断熱の改修入ったところがあると聞いて、それはいいなと思ったんですけど、まだまだできるんじゃないですかと。で公共建築物、まあ公共建築物で多くの皆さんが関わるものとしては学校ですよ。学校の建築物、まあ東京よりは断熱が入ってるかもしれませんが、ほとんど薄々なんです。だから冬も寒いし、夏はエアコン効かせてもなんか全然冷えないなみたいなことになってるのが結構あるし、今年の夏は教育委員会に尋ねましたら、どうもエアコンが効かないという声はなんかもういっぱいその問い合わせがあったそうです。まあ、エアコン自体の問題もあったのかもっていう話もありましたけど、断熱材がちゃんと入ってないと全然冷えないんですよ。で、まあ、今回その補正の予算で、まあ、今回県知事が米沢で、ね、中学生が亡くなっちゃった熱中症で亡くなったことをきっかけに、まあ、臨時的にだと思いますけど予算を組んでおはようございます、予算を組んで鶴岡市でも中学校の体育館に、あれはどう考えても87万円だからスポットクーラーですね、スポットクーラー2台ずつつけることになりました。なのでじゃなくていいんですけど、それ、まあ、今回ちょっとその補正にもちょっと質問したんですけど、本当に冷えるんですかっていうことを質問しました。本当に大丈夫なんですかと。そしたらまあスポット、まあ、あくまで、ね、全体を冷やすわけにいかない、冷やすものではないんだということでありましたが、私もこれ体育館冷えなくて大変だって思いは、以前柏崎で中越沖地震があった時に現場で体験したことなんです。あの時体育館とかが避難所になってたんですけど、スポットクーラー入れて、まず冷風機入れてスポットクーラー入れて、それから立派なエアコンをもう数多く入れてってやっても全然冷えなかったんですよ。避難所としてはもう暑くて寝れないっていうのがずっと続いてました。
なので体育館冷やすってのはもう大変なことなんだなっていう認識があったんで、そういう、お尋ねをしたんですけど、まあないよりはマシでしょう、ないよりはマシかもしれませんが、やるなら体育館も断熱やってきちっとエアコンを入れるってことなんじゃないかと思います。東大の前先生が8月の末に、国に対して行った提言そのまま受け止めて、この鶴岡市でも断熱材をやっぱきちっと決めて、そのここまでの断熱性能にするっていうのを決めてしっかり取り組むべきなんじゃないかっていうことを、今回改めて問わせて、問いかけをさせていただきました。9月議会はそんな感じで、提言提案そんな感じだったかと思います。で、まあ、最後にね、最後にその百条委員会の報告だけがもう報道でバーンってピックアップされてるので、朝方何やってんですかっていう話を私たちいただいてるんですけれども、まあ、議会は議会として、まあ、いろんな議員がいろんな思いできちっと提言をしていますし、まあ、そんなこんな停滞をしているわけではないとは思います。ただ1年8ヶ月はっきり言って1年8ヶ月何百時間と費やしてきた実感をあんな結論でまとめられると、あんな、なんだ、6対5の6だけの方々の意見だけでまとめるみたいな結論になっちゃうと、何度も言うようですが1年8ヶ月何百時間の私たちの時間を返してくださいって言いたいですね。で、報道であれがまさに、あれがあたかも委員会の結論だっていうふうにはしてほしくないんです。私たちは認めてませんから。あれは本会議で私がギャーッと叫んだそのままです。認めてないんです。それが採用されて皆さんに報告として今ホームページに載っちゃってますけど、その中には一番その核心の部分の支援者から市長の後援会長に宛てた手紙の内容が黒塗りにされて出てる。それも、ま、もう絶対許せないことなんですけど、おはようございます。これ調査して真実をつまびらかにすることが私たちの使命だった。真実はどこにあるのかって調査して、真実はどこにあるのか分かんないから調査しろって言われて、じゃあ調査しましょうって調査してきた。証言もうなんか何回も尋問やって、で手紙の内容、手紙は何かあるから手紙出せ、手紙出してもらって、手紙で、そしたら物証として出てきた手紙に、ああそうかっていうのが載ってるんですね。で載っていました。だからそれは当初の報道をも覆す内容だったし、そしてこの100万円授受問題の核心に触れるところだと思います。その手紙の内容に市長が私に後援会に入れるものなのか、それとも個人への寄付なのかというのが問われたので、私は自分の名前も出したくなかったので何にでも使ってくれていいと言いましたと書いてあるんですね。何にでも使っていいって言われたら、おお、何にでも使っていいのかと、私費でもいいのかというふうに捉えるし、なおかつ名前も出したくないっていうんだったら、うーっとこれは選挙資金にするのはまずいなって思うのはこれ当然のことで、で初めての、特に初めての選挙の場合、私人としての私費としての寄付っていうのは政治資金規正法や選挙資金の外に置くことができる、そういう見解があることも私調査する中で分かりました。なので初めの受け渡しで不記載っていうのは、これはこれこと、このこと自体を問題にするっていうことは、まあ、一つの 論だということがよく分かりました。で、おはようございます。で承認尋問したら、
その100万円を渡した人は、いや選挙資金なの当たり前じゃないですかに変わってるんでしょ。明らかに表現してるってことが分かったんです。ここに真相があるなと私は掴んでます。そのことは報道は一切されてませんが、私たちは9月28日あの結論が発表されたその直後に、市民の声鶴岡としての声明としてまとめています。まとめて発表しています。でそれはホームページにも載ってますので、ぜひご覧をいただきたいというふうに思います。はい、だんだん終わっていきますけども、皆さんにお伝えしたいのは、ぜひ真実を知っていただきたいということです。で、今この国の政治も真実をねじ曲げて伝える、国の都合のいいように真実をねじ曲げて伝える、これプロパガンダって言いますけど、プロパガンダありありですよ。福島のあの汚染水の問題だって、明らかにあれは汚染水です。それを処理水と言えと、 NHK も含めて処理水と言わないと承知しないぞとか言って、処理水と言わないと非難される、お前は中国の味方かとかって言われる、そんなことになってるのはまさに民主主義を冒涜してる行為だと思います。あれはトリチウムだけじゃなくて、爆発した原発のデブリに地下水が触れて、その地下水の汚染された地下水が海洋投棄されるんですから、汚染水そのものなんですよ。それも危険な放射性物質を含んだ汚染水そのものなんですね。それがプロパガンダでねじ曲がっちゃってる。まあ、自公の人たちはそれが好きなのかもしれません。国の人もこの市の方々も。なので私たちも注意深くこう社会を見ていかないと、コロッと騙されちゃうことになるので、まあ、今回の、まあ、この議会報告もそうなんですけど、 YouTube のチャンネルも使いながら皆さんに本当は何が起きてるのかっていうことをお伝えしていきたいと思っております。で、これプロパガンダに気づく、まあ、一番いいのは妖怪の孫っていう映画が今もう Amazon プライムなんかでも配信されてます。ぜひ高校生の皆さんも妖怪の孫っていう映画があるので、ぜひこれ見ていただきたい。妖怪の孫イコール安倍晋三だったんですけど、安倍晋三の政治で何がごまかされていたのかとか、どうやって国民を騙していたのかとかですね、国名に描かれたもう渾身のちょっと命がけで監督が作ったんじゃないかと思えるドキュメンタリーなので、2時間ぐらいの映画を1回見ると、はあそういうことだったのかって、私自身も気がつきましたし、あれはいい映画だと思いますね。で今 Amazon プライムとかで見れるので、ちょっと400円ぐらいかかりますけど、ぜひご覧ください。おはようございます。おはようございます。いらっしゃい。おはようございます。いらっしゃい。おはようございます。いらっしゃい。おはようございます。おはようございます。というわけで、長々とここで議会報告をさせていただきました。この、これは YouTube でも流させていただきます。ぜひ、真実に気がついてください皆さん。そしてもっともっとこの市の情報を皆さんに知っていただいて、対話ができる環境をどんどん作っていきたいと思います。で、ぜひそうしながらみんなでこう日本一の町鶴岡を作っていきたいと思いますので、皆川市長含め、皆川市長先頭にですね、このチャンス皆さん逃さないでいただきたいと思います。何でも縛られず可能性にチャレンジできる今環境がありますから、ぜひこの可能性にみんなでチャレンジしていこうじゃありませんか。どうぞよろしくお願い申し上げます。
長く長々となりましたが、鶴岡市議会議員の草島真一でした。今日も一日、まあいい天気になってきました。いい一日にしてください。いい一日にしましょう。ということで、終わらせていただきます。ありがとうございました。失礼します。Thank you.